こんにちは、リディアダンスアカデミーインストラクターのうららです。本日は首のアイソレを皆さんに教えていきたいと思います。はい、最初に首がちょっと横から見た方が分かりやすいと思うので、体をこの動かさないように固定した状態で首を前に出します。で、戻す、出す、戻す。で、戻すときもしっかり後ろに引いてください。もう二重顎になっちゃってください。はい、ちょっと出す、引いて、出す。これ前から見るとワン、ツー、スリー、フォー、こういう感じです。はい、これを、ちょっと難しいとは思うんですけど、しっかり体の肩とかが上がらないようにしてください。これはもう練習していけばどんどん治っていくと思うので、最初はちょっと肩に力入っちゃうかもしれないんですけど、お家で肩を抜く練習をして、首を前に入れる、出す、入れる。これを繰り返していきます。で、前が慣れてきたら次は横をやっていきます。横は、これもちょっと同じように、私もちょっとまだ難しいんですけど、肩があんまり上がらないようにしてください。結構横は上がりやすいので、肩が上がらないようにこの元の位置に固定したまま横にスライド。はい、こういう感じです。で、練習方法でちょっとおすすめなのが、頭の上でこういうタワーみたいなのを作ってもらって、これでこの手が動かないように固定したまま、ここの二の腕に耳をつけに行く感じでやってもらったら、ちょっとまだやりやすいかなと思うので、慣れてない人は1、2、3、4、このままやってもらって、慣れてきたらどんどん手を離す感じです。ちょっとゆっくりやっていきます。前、後ろ、前、後ろ、横、横。はい、これをすべてやっていきます。せーの、ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン、エイト。はい、これを、やっていくんですけど、もう一個ちょっとだけ難しいのがあって、これを練習していったら、次はまたつなげていくんですけど、出してそのまま前を通って、後ろ、横、前、1、2、3、4、1、2、3、4、こういう感じでつなげていくと、こういう動きだったり、なんかそういう他の応用編もどんどんできていくようになります。結構ダンスの振りとかで、ノリとかでこういうワン、ツー、スリー、フォーとか、こういうのも、結構出てくると思うので、そういう時に、やっぱりパッとできるようになるには、この一個一個の動きを練習することが大事だと思うので、皆さんやってみてください。ちょっと音でやっていきます。はい、前はこんな感じで、次は横もやって
じゃあ前からいきます。はい。